上場するのは株式会社のみ。そんな常識は少し前、新たな技術の開発により覆された。自分の感覚や経験を他社と共有できるシステムが開発されて以来、今最もホットな市場は、株式会社ではなく人間の市場である。シャンパングラスの中で弾ける泡の音が、脳髄を直接撫でるように響く。最高級のヴィンテージ、グリュ。その芳醇な香りと、喉を通り過ぎる際の冷たくも熱い快感。そして、目の前に座る死体のしなやかな美女が送ってくる、熱を帯びた視線。それらすべての感覚が、電気信号となって脊髄のポートから送信される。はい通り回り、絶好調だな。タワーマンションの最上階。最上、匠は、脳内に直接響く株主たちの満足の声を聞きながら、口元に完璧な笑みを貼り付けていた。匠さん、どうしたの？ぼんやりして。目の前の美女新人女優のレナが、心配そうに手を伸ばしてくる。いや、君があまりに綺麗で、言葉を失っていただけさ。匠は彼女の手を取り、甲に口づけを落とす。その瞬間、脳内の株主掲示板には、ストロングバイ、強気買い、のサインが溢れ返った。心拍数の上昇、ドーパミンの分泌量、そして優越感。それらすべての生の成功体験が、タワーマンションを持たない何千、何万という株主たちへリアルタイムで配当される。最上匠、26歳。時価総額ランキング、個人部門第3位。生まれながらの容姿、IQ160 の知能、そして起業家としての才覚。彼は20歳で自らの人生を上場 IPO し、その株価は右肩上がりを続けていた。上場人間としての彼の義務はシンプルだ。挑戦し、勝利し、快楽を貪り、その全てを株主とシェアすること。彼が成功すればするほど、株主は極上の人生を試食できる。その期待値が株価を押し上げ、さらなる資金が巧みに集まる。完璧なエコシステム。だが、その日、匠は誰にも言えない、秘密を抱えていた。シャンパンの味がしないのだ。トイレの個室に駆け込んだ匠は、震える手で小さな錠剤を取り出した。裏ルートで手に入れた、感覚増幅剤、ブースト。最近、何を食べても砂を噛んでいるようだ。誰を抱いても、ゴム人形を相手にしているようにしか感じない。過剰なプレッシャーと、24時間監視されるストレスによる感覚麻痺。だが、それは許されない。株主が求めているのは最高級のステーキの味、であり、タンパク質の塊、の味ではない。情熱的な交わり、であり、単なるキストン運動、ではない。匠が不干渉になったと知れれば、それは、減配、を意味する。株価は暴落し、彼は市場から退場させられるだろう。ふう。薬を飲み下すと、人工的な高揚感が脳を駆け巡った。色彩が戻り、心臓が早金を打つ。嘘だ。これは偽りの感動だ。だが、デバイスを通じて配信される信号は本物以上の快楽、として処理される。いわゆる、感覚の粉飾決算。彼は鏡に向かって、練習した通りの自信に満ちた笑顔、を作った。俺は有料銘柄だ。誰にも文句は言わせない。だが、市場、マーケット、には、腐臭を嗅ぎ分けるハイエナがいることを、匠はまだ、知らなかった。味が、変だな。薄暗いモニタールームで、黒木はつぶやいた。彼は、複数の個人投資家から資金を集めて運用するヘッジファンドのマネージャーだ。専門は人間銘柄のショート、空売り。画面には、西条匠のバイタルデータと、共有された感覚ログが表示されている。どうしました、ボス？匠の配当は今夜も最高ですよ。このシャンパンの余韻、たまりません。部下の男がうっとりとした顔でヘッドセットをつけているのを見て、黒木は冷笑した。お前は下がバカか？ドーパミンの波形が鋭角すぎる。まるでスイッチを入れたみたいに、急に快楽が立ち上がっている。黒木はチャートを拡大した。右肩上がりの美しい曲線。あまりに美しすぎる。人間とは本来、もっとノイズの多い生き物だ。疲労もあれば、ふとした瞬間の虚無もある。だが、ここ数ヶ月の匠のログには、ネガティブな感情が一切ない。完璧な人間なんていない。いるとすれば、それは作られた偶像か。あるいは、無理をして破綻寸前の自転車操業だ。黒木はキーボードを叩いた。最上匠の銘柄、貸し株の在庫をすべて確保しろ。
本気ですか？今は絶頂期ですよ。踏み上げを食らったら即死です。構わん。全力で売れ、ショートしろ。彼の人生を、売り崩す。空売り。それは、対象の値下がりにかける取引だ。高く売って、安く買い戻す。その差額が利益になる。だが、人間市場における空売りには、もっと残酷な側面がある。大量の売り注文は、市場に疑念を生むのだ。あんなに完璧な匠が、なぜ売られている？何か隠しているんじゃないか？不祥事がバレる前に逃げろ。その疑心暗鬼が、現実の匠を追い詰めていく。異変は、翌日の記者会見で起きた。新規事業の発表中、匠の視界の端に、奇妙なキッカーが流れた。西条匠、巨額のショートポジション構築の噂。疑惑感覚データの改ざん。ドーピングの可能性。誰だ？どこから漏れた？動揺した瞬間、心拍数が跳ね上がった。通常なら緊張として処理されるその反応は、薬の副作用と相まって異常な動機として株主たちに伝送された。おい、今の感覚はなんだ？胸が苦しいぞ。配当がまずい、腐った牛乳みたいな味がしたぞ。脳内のコメント欄が荒れ始める。失礼。少し体調が。匠が額の汗を拭った瞬間、黒木が仕掛けた売り爆弾が炸裂した。市場に、西条匠株の大量の売り注文が浴びせられたのだ。株価ボードの数字が、緑色上昇、から赤色下落、へと一瞬で反転する。1万。9500。8800。資産価値が秒単位で溶けていく。それは単なる数字の減少ではない。匠の社会的な信用、銀行の融資枠、予約していたホテルのランク、付き合っていた女たちの態度。すべてがリアルタイムで格下げ、ダウングレード、されていく音だった。待ってくれ、誤解だ、俺は健康だ、ほら、見ろ。匠は必死で笑顔を作ろうとした。だが、焦れば焦るほど、脳内からは恐怖と苦味のコルチゾールが分泌され、それが株主たちに最悪の配当としてばらまかれる。苦い、こいつの人生、苦くて食えたもんじゃない。損切りだ、売れ。売りが売りを呼ぶ、パニック、セル。匠は緊急で記者会見を切り上げた。深夜、匠の部屋のインターホンが鳴った。立っていたのは、恋人のレナではなく、スーツを着た無表情な男たちだった。上場維持基準への抵触、及び粉飾の疑いによる特別監査です。男たちは土足で部屋に入り込み、株に差し押さえ、の赤札を貼っていく。やめろ。俺は西条匠だぞ。明日になれば株価は戻る。一時的な調整局面だ。匠は叫んだが、男の一人が冷淡にタブレットを突きつけた。現在地、ストップ安です。時価総額が、あなたの身体維持コストを下回りました。強制決済、ロスカット、の対象です。部屋の隅で、匠は震えながらスマホを見た。SNS には、彼を嘲笑うコメントが溢れている。かつて彼の成功を称え、彼の一部になりたがっていたファン、株主たちが、今は手のひらを返して彼を罵倒し、その転落劇をエンターテインメントとして消費している。メッキが剥がれたな。ざまあみろ。暴落の瞬間の絶望感、あれこそ最高の配当だったわ。そう、空売り側の黒木たちにとって、匠の絶望こそが蜜の味だった。高層マンションからの転落、破滅、涙。その強烈なネガティブな刺激、スパイスもまた、市場においては一つの価値ある体験として取引される。彼らは匠の幸福を食らい尽くした後、今度は彼の不幸を骨までしゃぶろうとしているのだ。薬だ。薬をくれ。匠は這いつくばって、床に散らばった錠剤を探した。もはや快楽のためではない。この現実の痛みを消すための麻酔として。だが、無情にも手元に残っていたのは、空き瓶だけだった。数週間後、西条匠は、上場廃止となった。彼は全ての資産を失い、莫大な負債と、ボロボロになった体だけが残された。路地裏の薄汚いバーで、黒木はグラスを傾けていた。今回の西条匠銘柄、利益確定です。素晴らしいリターンでしたね。部下が興奮気味に報告する。黒木はグラスの中の氷をカランと鳴らした。ああ。だが、
最後の方は味が落ちたな。絶望が安っぽかった。次はどうします？最近上場したばかりの、清純派アイドルの銘柄なんてどうでしょう？いいな。純白であればあるほど、汚れた時の値幅、ボラテリテは大きくなる。店のテレビには、かつての長寿、西条匠の今の姿が映し出されていた。工事現場で泥にまみれ、うつろな目で働く男。だが、不思議なことに、その顔は以前のような引きつった笑顔ではなく、どこかつきものが落ちたように穏やかに見えた。彼にはもう、誰にも共有しなくていい自分だけの感覚、が戻ってきたのだ。まずい缶コーヒーの味、筋肉痛の痛み、冷たい風の感触。それらは決して華やかではないし、誰からも投資されない。けれど、それは紛れもなく、彼自身だけのものだった。黒木はテレビを消し、新しいターゲットのチャートを開いた。人間なんて、上場するもんじゃないな。そうつぶやいて飲み干したウイスキーは、喉が焼けるほどに熱く、そして甘かった。